急いで戻る。あの何がしたいのかな。おお、信号無視していくやんけお前。大丈夫かおい。信号無視していったぞ。買います。まあ、1軒目はねアパレル商品ということで、まあアメニティっていうかグッズですよね、こちらの方を今日は搬送してきました。いや、いろんな方が働いてるなと思って、まあ、見てたんですけど、いや面白かったですね。
さか、夢の島に僕は行くとは思わなかったですけど、はい、そんな感じでございます。間違って高速乗りそうやね。あかんね。ディズニーランドのそばに高速があるってめちゃくちゃええね。降りたらすぐ高速みたいな。およそ200メートル先、降りたらすぐ高速って何言うてんやろね。高速降りたらすぐ行きなかったかな。ちょっともう疲れ果ててますが、バラおろし1時間ちょいはかかったかな。もうほぼ満車やからね。まだこっから時間かかるんですよ。こっから今度はね、飲料系を今度バラおろしということで、今日は汗だく、梅雨だく、だくだくでございます。はい、現在晴海橋っていうんですかね、東京の方でございます。1軒目積み込みで1パレットだけでしたわ。で残り7パレット今から積みに向かいます。これが埼玉県ですね。時間が3時以降ってことで、およそ5キロ先、約500メートル渋滞しています。まっすぐでな、3時以降なんで全然時間ありすぎるぐらいなんで、このまま下で行きます。のんびりと行きましょうか。東京を観光する気分で行っております。この先、左折専用レーンがあります。これは勝ち時橋です。勝ち時よーい。あ、違うか違うか。すげえ、勝ち時橋初めて通ったわ。神田めっちゃええとこだ。神田勝ち時橋、こんなのってんや、すげえな。あ、でもなんか工事やってるね。勝ち時橋、右方向です。三原橋この曲がる。面白い、初めて見ました。立ち時、およそ500メートル先、左折専用レーンがあります。はい、ご注意ください。仕事します。はい、現在銀座かな、東銀座。久しぶりちょっと下道ぶらっと写真じゃないか、動画撮っていきましょうか。右が今ね、歌舞伎座があるんですけど、もう360だと大変なんで、ちょっとこの辺を点々で行きますが、本来なら多分トラックが通るようなとこじゃないんだろうね。こんな真っ昼間に、なんすけど、まあ、とりあえず通っていきましょうか。よし、さあ、まあ、ぐるーっと回っていきます。よいしょ。あ、もう路中も多いからやばいね。もう外国の方もめちゃめちゃ多いですね。この下もあれやね、高速かなんか通ってるよね。もうね、もうトラックの車幅じゃないもんね、完全にこれギリギリやけど車幅じゃないもんね。もうどこ通っていったら分からへんけど、まあこのままずっと行きます。はい、やっとどこ、駒ヶ岳、駒ヶ岳ちゃう、駒なんちゃら、駒角や、ひげちゃんの大好きな駒角。ということで、おでん買ってきてた。おでんを今日は食べます。もうね、ライトないんすよ。ライトどこ行ったかわからなくて、はい、こちょうどちょうどいただきます。それでは今日は久しぶりに抱え込んでいただきます。まず暑いんで、ちくわから。暑いんやと、ちくわいただきます。ああ、暑すぎてすぐ飲んでもた。染み込みで色が違うもんね。あ、おいしい。卵とかいっぱいあるけど、あえてね、なんか知らんけど、アンペンみたいなさつま揚げかな。やけどするかと思った今。中にこの釜の中に汁入っとってやけどするかと思った今。これ熱かったわ。下熱っ。一口いけるかなと思って出してもうたわ。はい、おはようございます。はい、現在豊川からお送りしております。本日ね、3軒おろしなんですけど、2軒おろし終わりました。で、今いるのが豊川で、もう1軒がね、岩倉市っていうところでおろしなんですけど、積み込みがね、本日ね、1軒積みだけなんですけど、それから新城なんですよ、新城市。なので、そのまま行くとね、
簡単に言えばまた行って戻ってくる感じなんですよ。豊川から岩倉行く、岩倉からまた新城戻ってくる、新城から今日明日着の奈良なんですけど、行ったり来たりね。で時間考えたらこれもう岩倉まで高速使って降ろして、また岩倉から高速使ってどこや新城かっていう形にすげえ無駄なんですよね。で、まあ僕の方もちょっと確認してお客さんのところ確認してね、まあ物ができてなければ仕方ないんですけど、物がもうすでに準備できてるってことで、でまあパレット数もね、あと1パレ下ろしだけなんですけど、まあ積みが8パレでまあ8メーターぐらいっていうことで、まあじゃあ乗るだろうと、いったとこなんで、それなら逆に言ったらもうパッて下ろせるんでね、そういう形でもうちょっと取らせてもらおうかなと思って、まあ言ったらその無駄な時間、無駄な経費、言ったら昼前かもしくは昼一番にね下ろして終わったら、そこからパッと今度奈良までめちゃくちゃ楽なんで、で高速も1回で済むので、ね、2回使わずに1回で済む、まあ、経費削減、時間削減で効率がいいと、午前中に荷物ができてるってことだったんで、まあ、それとちょっと対応しようかなと思って今その対応でまあ向かっております。まあそれがねこう地図をねこう経由地を置いていってやったら、まあ多分今地図でこんな感じですみたいな多分出てると思うんですけど、まあ、それができるかできひんかで若干のロスであったり時間の効率が変わると。で、ね、まあ言うたら無駄な時間減らそうと思ったら下道走ったり経費したりするんですけど、まあ言うたらそこも考えたらやっぱねこう中京で、まあ、名古屋、東海、静岡、まあ、そこから含めて、まあ、結構距離もあるし、まあ、かといって高速代バカバカ使ってしまうしなると、まあ、この今2024年問題で、まあね、一旦中京であったりそういったところで、まあ、やっていきましょうよっていう話が今バンバン出てるんですけれども、まあそれがやっぱね無駄な時間無駄な経費を使うことになるので、まあちょっとでもね、運賃の価格を上げてもらってる中で僕らも給料をね良くしよう会社を良くしようとしてるドライバーさん多分何人かていうかおかしいかな、まあ結構言い張ると思うんですけど、まあ実はドライバーってそういうとこも考えたりとか、一生懸命実はやってまして、まあ、ドライバーが誰でもできる、まあ、ただ運ぶだけじゃなくてね、まあ、そういったとこを真剣に実は取り組んでる人も実はいるっていうのもね、事実なんで、まあ、この動画を見てもらって、まあ、そういったとこでこう無駄じゃないかなとか、まあ、このままこういった方が良いのになとかって結構あると思うんですよね、まあ、それをまあこういう大事にしたりとか、まあ、自分らで動いてる人結構いるので、まあ、今後ねそれをまあ活用ではおかしいですけど、まあ、それをどんどん言うていくっていうのもね、大事だと思うんで、まあ、この動画を通じて、まあ、納得する方もいればそうでない方もいるんでね、ドライバーがそこまでやる必要はないやとか、まあ、いるかもしれませんけど、まあ、そういった、まあ、いろんな声があると思うんで、またコメント欄で、ぜひともよろしくお願いします。ただね僕はこう効率がいい、体がちょっとでも休まる、そして経費が無駄な経費が使わなくていい、まあ、そういった段取りで、組んでいきたいなと思っておりますんで、まあ、今後もやっていきたいなと思います。まあその自分がどういった描いたルートで行けるか、まあ、そこもあるので、まあ、もちろんね荷物のそのできてないことも結構あるので、じゃあ15時以降とか夕方以降とか、ね、お昼以降とかってたくさんあると思うんですけど、まあ、そういった流れの中でうまく回せれたらなと思います。はい、ちょっと余談でちょっと今動画回したんですけど、まあ、こういった動画って結構大事なんですね。意外となんかそのまあ分からないですよ、 見る方によったらね、お前何言ってんねんっていう人もいれば、いやすげえ頑張ってやったはんなっていう人もいると思うんですけど、実はドライバーってほんまそこだけね頭を使ってやったはる人めちゃくちゃ多いので、そこもね渋滞も含めてそうやし、やっぱそのどのルートで行く、っていうのがやっぱあると思うんで、皆さんこれを、まあ、2024年問題今後いろいろ多分対策、いろんなこと考えてる方いると思うんですけど、まあそれを参考にしてもらえたらなと思います。先に積み込みした後、最後行って下ろして、本日奈良向けで、今週終わりとなっておりますので、気合い入れて週末安全運転で行きたいと思います。県道69号線、いやめちゃくちゃ桜咲いてるね、もう川沿いも咲いてるし、いい感じで既に色づいてますね、ピンク色で、いや、 やっと春、今週末がね春見どころらしいんですが、あちらほら咲いてますよ、あここすごいな、ここすごい、昨日もね関東で綺麗な川沿いにこうアーチ型に咲いてましたけど、
もう桜の時期でございます。今週までやね。今週楽しめるか分からんすけどね。もう山もピンク色に色づいて、ええ感じでなっております。すごいなぁ。いや、ええもん見れましたね。もう葉桜なんて言うと思うけど、うわぁ、満開の桜淵公園ね、新城にあります。うわぁ、すごいわ。豊川のね、別所街道って今来てるんですけど、めっちゃ狭い。さっきもすれ違いでもお姉さん突っ込んできたからもう立ち往生したけど、うわー狭い。左側は川なんですよね。もうこれもうだから山道ですよね。もうほとんどダンプが通るような感じですね。県道69号線でございます。で、別所街道という名前ですね。久しぶりにちょっとドキッとしたわ。旅地をね、行くのが僕なのか、まあ、たまたまなんでしょうけどね。これはいいやな。よいしょ。もう後ろダンプしか来てないからね。絶対僕間違ってるやろと思うながら走っております。ちょっともう焦るわ。ちょっと冷や汗もダダやわ今も。もうちょっと大きな道選ぼう。これから最短ルートあかんねやっぱね。現場来たんですけど、現場の手前なんかトンネル入るなって、これ行けるかな。ちょっと一回これ怖いやん。一回ここで一回見ようか、行けるかな。よいしょ。うわ、高さギリギリやな。いけるな、いけるな、なんとかいけるな。新しいルートで案内します。およそ100メートル先、なんとかいけそうやね。その先およそ200メートルで左方向です。出口のとこだっけ。ちょっと待って、いけるな。出口これあれやな、下げなあかんの。車庫これは下げたらんとあかんのちゃうか。知ってるよね。うわー、これちょっと待って、行けた行けた行けた、よかった。もうギリギリや。ああ助かった。めっちゃ焦った。現場なんとか行けた。これあかんやろ。もうマジでほらもう遅なった。30キロ。何がしたいん、何がしたいんこれ。いいんです。これはあかんやろお前。危険行為やんけこれ。なんもう、おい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 、これはあかんやろ。なんでハイビームしてんの。こんなとこで見えへんの。いやもう一回避けよ、一回避けよ。そこどっか避けよ君。
誰か知らんけど、え、見えへんか、こんな明るいのに。まだいけるでしょ、無理な。一回ちょっとコンビニ行こう、君コンビニ入って、そこ入ったらいいよ、そこ、うん、一回入ろう、一回ちょっと休憩しよう、うん、休憩した方がいい。しーひんね、しーひんね、うん、呼びもせえへんね、うん、行くんやね、行くんやね。もうちょっと頑張ろうか、もうちょっと、うん、もうちょっとで、止まる、うん、イラッとする、ほんとこれ押して、急にスピード遅なるし、で免許取り立てかな、そうなるわな。危ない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 、危ない。ほんで君どうして、どうすんのかな。それはあの、もう2車線になるまで俺、ま、もう行かれへんけど、行かれへんけど、どうしますか。そのまま続けますよね。ほんで右行くと見せかけといて戻る。あの、何がしたいのかな。おお、信号無視していくやんけ、お前大丈夫か、おい、信号無視していったぞ、あれあかんやろ。はい、とりあえずね、今ちょっと信号待ちの時に110番して一応連絡しました。危ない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 。で、とりあえずもう警察にちょっと危ない危険行為っていうことで、後ろも詰まってるし、こんな川沿いでね、渋滞して事故とかされてもかなんので、ちょっとほら、もうハイビームされて、ハイビームされてる。で、一応もうお伝えしました。多分すぐ来ると思うんですけども、もうさすがにちょっとこれは危ない。こういう川沿いっていうのもあるんで、なんかあった時やっぱ止めないといけなくなるんでね。一応そこはちゃんと一応、まあ、優先的に、うん、やっぱおかしい、安全運転ちゃんと守っている方をね、優先的にはそれ、多分もう時期警察来るとは思うんですけど、まあ、一応まあ僕が居場所とか、まあ、その辺をお伝えしましたね。多分このスピードだと多分来ると思います。はい、ということでちょっとどうなるか、この先はちょっと僕そこまでついてはいけないんで、まあ一応警察の方も距離取って安全運転にしてくださいってことだったので、すぐ向かわれると思われます。はい、ということで皆さんも安全運転で、もう交通安全もそうですけど、まあ、こういった新しい人がね運転されるとか、初心者の方、またこうなんか病気になってんじゃないか、一応見張りながらも運転はしてますが、十分皆さん安全運転で、ちょっとでもなんか調子が悪いなって思ったらすぐ止めてね、皆さんちょっと様子見てください。はい、ということで本日もご視聴ありがとうございました。この後どうなったかはちょっと僕もそこまではついてはいけないんですけど、まあ、トラックでね行けれるそのスピードとか範囲もあるので、ちょっとまあ行けるとこまでね対応していきたいと思います。はい、ということで、本日もご視聴ありがとうございました。皆さんも気をつけて運転してください。ではご安全に。